シロウ VS 久村正史。ただいまより本日の第2試合、ザ・マッチ2022キックボクシングルール55キロ契約ワンマッチを行います。タイガー・コーナー168センチ、 55.0キログラム、 木村正史。ドラゴン・コーナー165センチ、 54.90キログラム、 シーロー。レフェリー箱崎雄三。蹴り足の攻撃を一斉禁止です。この試合はザ・マッチ2022キックボクシングルールで行います。各ラウンド3分3ラウンド、延長1ラウンド、3ノックダウン制となります。つかみは攻撃が伴う瞬間的なもののみ有効で、相手選手の頭部をつかんだ際は瞬間的に膝打撃が一発のみ有効です。ただし相手選手の蹴り足をつかむ行為は反則です。
セコンダーン、セコンダーン。
お待たせしました。判定結果をお知らせします。ジャッジ水谷、29対28。久村正史。ジャッジ手には、30対28。久村正史。
ジャジャン投票戦に勝利者トロフィーが贈呈されます。そして4号戦に勝利者として、よりボーナックスが贈呈されます。